はい、どうもこんにちは。今回は授業の内容に関する質問についての話なんだけども、読みの絵のチャンネルではどの動画のコメント欄でもその授業内容に関する質問をいつでもお待ちしております。かっこいい、さすが、太っ腹、丸顔。ちょっと前も出てろ。ということでね、それがどうしてかっていうと、今まではね、勉強していて疑問が湧いたら、まあ知恵袋みたいなものを利用してたと思うのね。ただやっぱり知恵袋って誰でも回答ができるって性質上さ、その回答に信憑性がなかったりするんだよね。だから今自分がやりたいものとして、動画のコメント欄でいろんな質問をしてもらうと。それに対して俺が精神性を持って回答する。で、出来上がったその Q&A を各動画の固定コメントにまとめるからさ。だからまあ今後目指すものとして、何か分かんない単元があったら読み上げの動画をまず見ると、そしてその動画の固定コメントまで見れば大体のね、疑問を解決するって形にしたいのね。そのためにはね、まあ、みんなからのいろんな質問がね、必要になってくるので、ぜひね、気軽に質問をしてみてください。まあ、中にはね、最初からお前は Q&A を作っとけよっていう人もね、いるかもしれないんだけども、やっぱり人間ってさ、一度理解したものに対して本当にね、分かんなかった頃の気持ちを、ね、思い出すのってすごく難しいからさ。だからまあどんな質問でもいいから、どうせね、YouTube 匿名性があるんだから恥ずかしくないからさ、本当に初歩的なところでもいいから、ガンガンね、質問してください。ということでね、すごくまあ、労力を要するね、仕事だと思うんだけども、頑張ってね、時間を見つけながらやっていくので、ぜひね、応援よろしくお願いします。ぜひこの活動に共感してくれた人は、高評価やコメント、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それではお疲れ様でした。授業動画で会いましょう。